ちは。JB ダベサチャンネルです。はい、今日どこ行きますか？今日は阿寒の RV パークに一度行って、はい阿寒湖畔のイベントとか見に行って、で阿寒の RV パークに戻って来ようかなと思ってます。花火大会もあるんですね。花火大会ね、楽しみだね。それではまた後でね。バイビー。撮ってんの？鹿さん。親子じゃないね。女の子ばっかりだ。お尻かわいい。早く降りるかなんかしてくれたら。4人での共演って初めてですね。初めてかな。確かに。そうそう。鹿さんかわいい。なおはウエストブロックで分かれてるんですけど、陽気な感じもいたり、ちょっと妖艶な感じの人もいたり。
今日は何節分？今日は節分なのではい。恵方巻き恵方巻き。あ、的な来てる。恵方巻きが来てます。これはうちの姉夫婦の家の。よいしょ。すげえ。これ一つだよ。食べれるかな。これは無言で食べなきゃいけないやつ。今年はどっちの方向？あ、調べてる。東北東。いただきます。よし、喋んないで食べた。美味しかったね。それではこの後8時から皆様お待ちかねの夜空を焦がす冬花火の打ち上げとなります。ご移動される皆様はこの後会場の照明暗くなりますので皆様お待たせいたしました。氷点下の阿寒の冬花火、音と光の共演スタートです。
ばいいか、動かしたらダメなの、逃すから待ってればいいんだ。低いの仕方がない。後ろからする？全然来るのに後ろの方でいいのかな。まあここだもん。
キキキキここもこうやって覗きたかったんだもんね。あら、お風呂上がって2人で温まってたら室内17度なので昨日寒かったもんね。ご飯を食べてのんびりして正午までだからね。まだ8時。うん？チェックイン1時、チェックアウト正午。すごいよね。ゴミ処理とか袋とかタダで3枚もくれたし、入力料も1名分ドリンク券もついてるし、すごいよね。電源付きで2000円、2000円からお風呂とドリンクで1000円ぐらいになった。そうだよね。夜入れなかったら朝風呂も入れる。申し込みはこちらです。申し込みこちらです。遊び場とかキャンプ場、アルベパークでもタスクで遊んでくるってなかなかいいよね。